店開いてないですよね、この時間帯。だからちょっとトイレのみにしていただいて、で、飲み物がもしないんだったら自販機空いてるので、ここで買っていただいた方が、吉野時々、補充が遅れてて飲み物売ってない時あるんですよ。ちょっと汗かくんですよね、やっぱり登ってると。だから飲み物1本買っといた方がいいかなと思いますのでね、ご参考までにね、お願いいたします。ね、この工場エリアのところにね、前になってよかったです。おとといちょっと雨降ったんですよ、こっち。だからちょっとね、あれだったんで、吉野がね、いいことにその時まだ咲いてなかったんです。つぼみちょっと一部二分咲きだったんで、落ちなかったんでね、大体ね、この1週間がやっぱり見どころなんですよ。吉野はまだ長くね、見れるんですけども、雨降ったら一気に、今ね、時期的には修学旅行シーズン兼ねてるんで、奈良はね、すごく混んでると思います。そう、こっちの小学生たちは奈良に修学旅行行くんですよ。でね、東京の子たちとかもね、奈良に修学旅行ね、USJ と兼ねて行ったりとかするんで、中学生の子が。高校生とかも今、海外が高いから、ね、国内旅行にシフトされてて、関西に今来ること多いの、多分バスが1台いますね、これ。どっから来たやつかわかんないんですけど。大丈夫よっていう方はもう降りたらすぐに散策始めてください。で、もう初めて心配な方は私と一緒に行っても大丈夫なんで、まあ、今日も降りて、バス降りたら、ここまっすぐ行ったらっていう道がこの通りになります。この吉野、今、私たちここね、ここに駐車場止めますので、ここがすごい広い駐車場なんです。あとはね、見えなくなってます。大渋滞で。昔私が天井にした頃は、ここ入るまで西側とかとなったんですよ。今こういうふうに交通渋滞して、整理してくれるおかげで、無駄になってると。で、今日の吉野山は、
若草山が左手、この子にも鹿いっぱいいるんです。ここはご飯とその1階のお土産だけなので、ご飯自体はそんなに時間かかるところじゃないので、30分あれば全然食べれるようなそんなところなんで、でこの後お酒も全然飲んでもらっていいんですけど、歩くことだけ忘れないでください。そう、転倒事故とか結構ね、岩場ゴツゴツしてるんですよ、奈良公園で。足元危ないんで、まあ、お酒飲む場合は歩けるほどについて歩くってことだけ忘れないでください。禁止じゃないんで。春日大社、後でこの中に入っていきます。50分取りまして、1時40分。1時40分。店場に止めますね。トイレね、もし長く混んでたらここも空いてます。で、これが左手、若草山ね。で、ここで降ります。また、押さえつけて、横切りにキキキって切られます。その角切りのね、切った後の角はですね、やっぱりね、これも売り物です。ね、よく飾り物で置いたり、また加工してね、お箸とか、耳飾りとか、イヤリングね、イヤリングとか、お箸、そういったところで、アクセサリーの一つとしても考えられてますね。私たちはね、小学校の頃は、よくそのね、切った後すぐのものを煎じてですね、飲んだら、はしかの時に毒暮らしということで、漢方薬のね、役割もあったそうです。そういったところで子供の頃からね、親からね、よく話を聞かされました。だから自分が飲まされたどうかは分かりませんけどね、はしかかかったこと自体もうちの親も90歳なんだけど、覚えてないわっていう感じではい、過ごしてますね。はい、よろしいでしょうか。はい、そしたらね、こちら右に曲がりますので、傾きます。そして裁判所がございます。奈良県庁にはね、頭の方にちょっと角みたいな屋根作りになってるんですが、これは天皇様の帝の形をした屋根作りと言われているんですね。左斜めですよ、奈良県庁、お分かりですか。はい、そしてその手前の方にはね、奈良バスターミナルといったところ、これね、大福寺の五重塔なんですね。去年の秋からですね、囲いをされて、この後約10年余りのお時間、年数で五重塔を耐震、ね、改修工事をされます。それまではこの囲いがね、取れることができないんですね。だから去年の秋見残しの状態で私たちも見ました。だからあんな偉い建築してと思うんだけど、五重塔ですね。はい。で、興福寺のお寺なんですが、これもやはり奈良時代、何代も近づいてきましたよ。右斜め見てくださいね。こちらがね、国立博物館です。これが旧館なんですが、旧館と新館がございます。ね、旧館は明治時代のものなんですが、下の地下道で旧館と新館とつながっているんですね。今はこちらの旧館は仏道館といって、あらゆる仏像を保管されています。そしてこの新館は秋になりますと10月末から11月の初め、奈良正倉院展が行われる、はい、建物見えますか。右斜めね、これが正倉、ごめんなさい、国立博物館。はい、そしたら左の方見てください。しだれ桜、先ほども見られたと思うんだけど、氷室神社と言いますね。氷室、氷の室、字のごとく氷の神様です。だから奈良時代にも恩田六天皇様召し上がっておられたんですね。はい、そういったところでこれね、奈良公園ではこの氷室神社の桜が一番先に咲くんですよ。で、一番先にもうね、終わっちゃいますね。こういったところでしだれ桜、とても有名な。だから咲き始めた時は外人の方がすっごいね、寄りたかってお写真など撮ってらっしゃいましたね。はい、じゃあバスは左
何台も駐車場の方へと入ってまいります。もしね、貴重品など、お土産、また鹿せんべいなどご用のある方は、ぜひ貴重品もお持ちいただきまして、ね、合流の方お願いいたします。お手洗い行かれる方いらっしゃいますか？なければもうそのまま南大門の方へと進めてまいります。大丈夫ですか？はい、じゃあ信じますよ。はい。それがね、4時10分。福岡市内ってついてる券と、もう1個座席が書いてある券、これで1枚のセットです。お連れ様同士でちょっと間違えないようで、このチケットは通常、改札の自動機械シュッシュっていけるんですけど、この券は団体券という特別な券なんで、人がいるところで見せないとダメです。機械通らないんで気をつけてください。高野山もね、たくさんの寺院の中にあるしだれ桜とか、高野山もね、桜の名所なんですよ。ですのでね、で吉野駅で、麓の駅で降りて、そこからケーブルカーでロープウェイで上がるんですよ。だからめちゃめちゃ混むんですよ、ここが。大阪からはこうやってこれで来るんですよ。でこれで来て、自分でね、車の電車で来て、ね、ケーブルカー、ロープウェイで乗っていくと、上吉野のね、桜の方に行くんですけど、これがまたね、こちらね、石舞台のエリアなんですよ。ここら辺ね、桜綺麗なんですよ。石舞台はね、ちょっと音見えないんですけども、このね、メインの奥の方が来たら、5分。にもうだいぶ昔のなんか木のやつとか、なんか割れた破片が出てきたらしくて、やばってなったらしくて、なんか建設の人に、もうね、家も潰したから住むところがないと、早く行かないと、今、賃貸がお金がかかるからと言われて言って、黙ってもらったって言ってました。結構そういうエリアあります。ならやっぱりこの辺とかはやっぱ多いんですよ。特に古墳エリアなんで、アスタリアとかね、この、だから新しい
餃子、お土産屋さんに売ってます。青色のパッケージで一口サイズで結構ね薄いですぐ焼けるんですよ。で結構パリッと焼けて、あのような段差がいったところがアベノハルカス、左手わかります？細長い建物でカクってなってるの分かります？左手あれハルカス、アベノハルカス、カクッとちょっと、半分ぐらいのところになんかカクッとなってるところね、左手ね、1個だけポンって出てますよね。あれがアベノハルカス。あの辺が天王寺と呼ばれるエリアで、このもう少し上の方に行くと梅田って呼ばれるエリア、もう密集してるの分かりますよね。大阪駅とかがあるのが私たち梅田って言います。難波とかね、皆さん道頓堀がある方は難波だから、皆さんそこで言うと福岡駅が梅田らへん、北ってよく言われてます。中洲の方が難波みたいな、それがちょっと離れてるんです。飲み屋街とかは難波とか多いで、北とか梅田とかエリアはちょっとなんか上品なエリア、最近駅前再開発が行われて、すごくねガラッと変わってます。最近大阪駅とか来てない方多分びっくりすると思います。すごいね、新しい。違う、花屋さんのなんかあれ花屋さん、そうそう、あれね、なんかね、なんかお花屋さんのなんかのやつのね、通天閣とか全然違います。これ鶴見、あ、ショッピングモール、ショッピングモール、これ右手これがなんかお花の卸売かなんかのところです。羽田空港と作り似てるところがあって、羽田空港はあれ地下でつながってますからね。そう地下通路があるんですけど、そうあれだけですね。ね、あと福岡空港もね、伊丹空港と一緒で9時以降着陸できないんですよね。あれになると関空に帰っていくんですよね。お客さん一回福岡空港をなんかもう福岡空港って世界で一番5時以降が忙しくなる空港で有名で、そう今はねちょっと滑走路がねなんか良くなってマシになったらしいんですけど、そうでそんな感じだったので、お客さんが福岡のお客さん最終便で行った時に他の前のやつが羽田空港と作り似てるところがあって、羽田空港はあれ地下でつながってますからね。そう地下通路があるんですけど、そうあれだけですね。ね、あと福岡空港もね、伊丹空港と一緒で9時以降着陸できないんですよね。あれになると関空に帰っていくんですよね。お客さん一回福岡空港をなんかもう福岡空港って世界で一番5時以降が忙しくなる空港で有名で、そう今はねちょっと滑走路がねなんか良くなってマシになったらしいんですけど、そうでそんな感じだったので、お客さんが福岡のお客さん最終便で行った時に他の前のやつが今ね関西ねこのおにぎり専門店めっちゃ増えてるんですよ。海外の方も結構好きで、そう今ブームなんですよね。1個500円とか600円するんですよ、おにぎりで。一気に車の量がねこうやって増えるんですよ。私の出身はね兵庫県なんで、今住んでるのは奈良なんですけど、兵庫県で、そうで、これ天神橋筋って天神祭りの有名なところ、天神橋商店街っていう日本一長い商店街があるところエリアですね。ここもね関西の中ではねこの大阪エリアの中では住みたい街とか人気あるんですよね、単身世代に。そうで、いろいろとね、今、関西は賑わっておりますので、政治のもんでもそうですけどね、ちょっと兵庫県の知事が終わったと思ったら、今度大阪県知事って今言われてますけど、賑やかなんです。この隣が梅田に、ここもね、言うたら梅田と言っても、梅田ではないですけど、北区エリア、人気エリアなんですよ、ここは。もう高級、梅田の次に高いのこの辺り。ここかね、福島区っていうところがね、ここでワンルーム大体、8畳ぐらいで、普通のそのオートロックのオーソドックスのタイプで10万超えてきます。15、6、13、4万、高層ビルだと10、20万とか超えてくる。
タワマン1億円からここら辺になりますから。はい、で、これ左手、反手で。大井町っていうところ。右手が天満っていうところ。で、これ皆さん見てください。スーパー玉で1円のもやしとか売ってるところ。そう。スーパー玉で、これ大阪で、結構24時間でもうド派手なネオンで。そう。パチンコ屋みたいなところで、もうギラギラしてるんですよ。めっちゃ安いんですよ。で、こうやってテレビ局ね。スーパー玉で。1円とか、もやし1円とか、あとね、牛乳とかもめっちゃね、100円とかで売ってたりするんですよ。でも、ちゃんとね、いろいろ規約があるんで、1000円以上買わないとダメとかね。ちゃんと考えて。1円だけ買ったらダメなんです。この辺はね、結構賑やかな通りになってます。右手のね、ところに、通りがね、あって、今の大通りがあるんですけどもね。だからあの先左手奥にその淀川を渡るか渡らないかで家賃も変わります。そう。一気にね、あの辺とかタワマンとか、あんないっぱいあるところ、あれが目大事だ。こっち側の方はね、一応下町エリアになるんですよ。はい、ということで皆様ね、無事、予定通りの時間でご案内できまして、今回、吉野と、そして奈良とご案内させていただきましたけども、ぜひまた機会があれば、本当今度は京都とかも行くツアーとかも、結構ね、今このフェリーのツアーね、人気があるみたいで、結構ね、いろんなタイプのツアーが出てますので、1泊ね、こっちに泊まって帰るツアーもあります。そうそう、いろんなパターンがあります。ぜひ、今回北九州の方から皆さん来ていただきましたけども、別府とかそういう風なルートもありますね。そちらの方とかだと、